いきなり後ろのタイヤが動かなくなります。鈴木の彼方、こんにちは。自動車整備資格保持、 YouTube で一番リコールの解説をしている鈴木の彼方です。今回は6月10日に日産さんのキックスからリコールが出ていますので、こちらについて解説を行っていきます。本動画はあまり車のことがわからないという方、つまり一般的なドライバーを対象に作成しています。内容がわかりやすいと思っていただけましたら、高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。 YouTube 君がより多くの人に拡散してくれるようになりますんでね。それでは解説に移っていきます。まずは不具合内容です。今回問題なのは後ろのタイヤを止めているネジ。こいつの取り付け作業がまずく、ネジがどんどん緩んでいきます。この時後ろのタイヤからガタガタと音がするようになるのですが、これで済むならまだいい方です。このまま気にせずに使い続けているとネジがポロッと落ちるのですが、そうすると周りの部品に落ちたネジが引っかかってしまい、最悪そのままタイヤが動かなくなってしまうので、今回のリコールになっています。改善内容はこのネジを点検してちゃんとした方法で取り付け直すとなっています。対象車種は日産さんのキックス。2020年5月18日から2021年11月1日までに製造された4736台が対象となっています。今回の解説いかがだったでしょうか。いきなり後輪が止まると聞いて車が止まるだけだと思ってる方いらっしゃるかもしれませんが、実はブレーキの効き方もおかしくなってしまいます。まともに止まれない可能性があるので、早めに修理に出すことをお勧めします。今回の解説はこちらで以上になります。繰り返しになりますが、分かりやすいと思っていただけましたら、高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。さて、次回は同じく日産さんのサービスキャンペーンについての解説になります。ご視聴いただきありがとうございました。また次回お会いしましょう。